皆さんこんばんは、こんにちは、ヘロー、アンニョン、猫です。最近の北海道はね、桜が咲いて散り始めていたり、草花がね生い茂ってきて、外の景色がねだいぶ華やいできました。私ね、木になってる花だと桜の花が一番好きで、特に八重桜が好きなんですよ。結構公園とかね、人ん家とか桜が植えてある場所が多くて、毎年この時期は外に出るのが楽しいです。八重桜はね、普通のソメイヨシノとかに比べると花盛りがワンテンポ遅いので、順番に楽しめるのがまたいいですね。子供たちもね、公園遊びが活発になってきたんですけど、この前ね、初めて行く結構大きめの公園に遊びに行ったんですよ。人も結構いて賑わってたんですけど、そこでね、なんでこんなところにみたいな遊具の割とすぐ近くにウンピーがもりっと落ちてて、ちょっともりっと加減的に犬猫じゃない感じがしたんですよ。もしかしてキツネかなとかって思って、ちょっと子供たちにも近寄るなよって言ってたんですけど、キツネはね、北海道だと結構市街地にも出たりして身近な動物としているんですよ。なんか野良犬よりキツネの方がよく見かけるぐらいの感じで、ただあいつらね、エキノコックス持ってるからウンピーはちょっと要注意なんですよ。小さい子供もね遊ぶような公園で野生動物のモリッとウンピーに出会った時ってちょっとどうしたらいいのかなってね、通報とかした方がいいのかなとか思ったりしたんですけど、結局ね、誰かが爆弾を踏み抜くんだろうなと思いながら公園を後にしました。もし私かもっていう人がいたらコメントください。ということで今回は北海道の野生動物スペシャルでいきたいと思います。ぜひ作業のお供に BGM にご自由にまったりしていただければと思います。じゃあ早速ね、語っていきましょうか。皆さんね、北海道と聞くとどんな動物を連想しますかね。ヒグマ、鹿、リス、フクロウ、キツネ、シマエナガあたりが有名かな。やっぱ北海道はね、結構普通に野生動物に遭遇するので、鹿、キツネ、リスは私も何回か出会ったことがあります。鹿はね、なんか道路走ってて山あいとかに白いのあるなーって思ったら、だいたいそれ鹿のお尻です。鹿だと思ってすぐ周り見ると角のあるやつがいて群れでいるんですよ。で、やつらね、なぜか道路に飛び出してくる。高速道路とかだと結構高い柵があったりするんですけど、野生の鹿には障害物ですらない感じ。普通に飛び越えて、なんかあのまんまピョーンって飛んできます。で、北海道ではね、人とぶつかるよりも鹿とぶつかる車の方が多いと言われています。しかもね、鹿の方がね強いから、ダンプとかじゃないとね、車の方がダメになっちゃうんですよ。ぶつかった鹿の方はね、ちょっとよろけるけど、またすぐ立って逃げていくみたいな。北海道のね、山の中を運転していて、鹿のマークの看板がある場所はね、運転手の皆さん本当に注意してください。続いてキツネ。さっきね、エキノコックスがあるから要注意って言ったんですけど、キツネはね、市街地うろうろしてます。それこそね、ちょっと木が深い公園とかはね、野犬みたいにこう歩いてます。この前も林
みたいな結構僻地のね大きい川の付近にね子供たち連れて行ったんですけど、キツネとかいそうだねって話してたらね、目の前を横切っていきました。観光客とかね国内外問わず結構いるんですけど、餌をねやっちゃうんですよ。キツネって頭がいいので、人に慣れちゃうとね普通に道路脇に佇んで餌待ちしてたりします。でも学習しちゃうんで、可愛いけど餌は絶対あげないでください。普段ね街中うろついてるのも危ないのに、飼い犬と喧嘩したりとか普通にね子供たちにも近づくようになっちゃうので。あとリスね、リスはね一番無害。木がなんかねガサガサしてたら木の上にいるし、たまに片側2車線みたいな道路をね決死の横断してる時があります。リスってさ冬ごもりのために木の実を集めてその辺に埋める習性があるみたいなんですけど、冬眠から覚めたらね埋めた場所忘れちゃうんだって。ちょっとねおバカさんだよね。で秋頃に公園とか行くとせっせこう木の実集めてるリスに遭遇するんですけど、北海道にいるリスはエゾリスっていう種類で、テレビとかでよく見るシマリスではないんですよ。耳が結構とんがってて尻尾も大きくて、なんかトトロのミニチュアみたいななりをしています。お腹も白い。市街地でね見かけた方は結構ラッキーだと思うので探してみてください。そして私がね15年以上の北海道生活で見たことがない野生動物がシマエナガとフクロウとヒグマ。ヒグマはね見た経験があったらそれすなわち死だから、本当にね都会の人はなんかヒグマ殺すのかわいそうとかって抗議の電話かけてきたりするんですけど、それはね我々人間が奴らの住処を犯してるのはそうなんですけど、それは人間としてね反省すべき点ではあるのは間違いないんですが、だからといってねヒグマに食われていいわけがないんでね。しかも普通にね北海道だと学校の近くとかでも出ますから、自分の子供とか孫がねヒグマと遭遇するかもしれないと思ったら、普通ヒグマは駆除対象なんですよ。都会の人が知らないヒグマの恐ろしい習性があってね、一度餌場と認識した場所って繰り返し出てくるんですよ。餌だと思ったものは何が何でも手に入れるっていう執着も強い生き物なので、もしそんなヒグマがね人肉の味を覚えたら、人間も餌認定だからね人里に降りてきて人狩りをし始めます。そういう個体はねやっぱり駆除しておかないとね。そうそう、北海道のヒグマってね本州のツキノワグマより 1.5 倍ぐらいでかいんですよ。だから北海道の人がね本州のツキノワグマ見ると犬じゃんみたいなヒグママウントを取ることがあって、去年は確か本州でもねクマ被害ひどかったですよね。東北ってそんなにクマいたんだなって私もニュース見てびっくりしてたんですけど、クマくらいになるとね天敵って多分人間くらいしかいないから、共生していくためにも人間がある程度ねクマを狩らないといけないんだろうなって思います。でもねどうせ狩るならねなんかクマ鍋とかクマ肉とかね命を無駄にしない方法があるといいよね。あとねフクロウとシマエナガはね死ぬまでに一回生で見たいなと思うんだけど、シマエナガなんかは割とその辺にいるっていう話なんですよ。ただね全然お目にかかれない。
シマエナガね 8g しかないから葉っぱの影とかにいるんだって。それ言ったら夫がね虫じゃんって言ってたんだけどさ、北海道の妖精を捕まえて虫はないよね。でフクロウはね動物園とかフクロウカフェとかね最近は話題なんですけど、割と身近に見れるスポットがあるんですよ。ただやっぱね野生のフクロウを見てみたいよね。でもフクロウがいるような山の中はセットでヒグマもいるからね。生のフクロウを見るかヒグマに食われるか、究極の選択かもしれない。まあこんな感じでね、北海道民は結構野生動物とも共生している民なんですよ。ぜひね北海道じゃなくてもこんな野生動物に遭遇したことがあるよっていうエピソードがある方はコメントください。私はね北海道全然関係ないんだけど、実家にいる時にカモシカと出会ったことが、普通になんか山の中歩いてたらね出会い頭みたいな感じでバサッて出てきた。あと鳩を素手で捕まえたことがある。さて続いてはあなたの日々を彩る一本のコーナーです。私が皆さんにぜひ体感してほしい一本を紹介しています。今回はねもうこれしかないでしょうっていう一本、ゴールデンカムイです。最近話題の実写は私見てないので、今回おすすめするのは原作とねアニメの方です。概要は日露戦争を生き抜いた不死身の異名を持つ杉本が北海道で出会ったアイヌの娘アシリパと共に近海をめぐる陰謀に巻き込まれていくストーリーです。原作はね野田悟先生、単行本は全31巻が発行されています。これね私原作も全部読んだしアニメも好きでね何回かリピートしてるんですけど、最新シーズンはこの前見終わって、最終章が今年の冬っていうことでね楽しみですね。さっきお話ししたね北海道の動物たちってだいたいアイヌ語で神を意味するカムイ、神聖な動物としてね登場します。自然の恵みを取りすぎないようにもらうだけっていうねアイヌのつつましい暮らしが描かれていることがあって、現代人にはね耳が痛い話もたくさんあります。でもね昔の人の生きる知恵というか自然と共生している姿を漫画の世界ではあるけれど、そこに思いを馳せることができるから、私はねすごく好きな作品です。金カム読むとねヒグマの怖さってより伝わるし、北海道の人たちがねなんでこんなにヒグマを警戒するのかっていうのがねよくわかると思います。でアニメの方はねキャストがすんごい豪華です。不死身の杉本役を小林千佳弘さん、アシリパ役を白石遥さん、このお二人ね姫様拷問の時間ですでも共演されていて、なんかもう相性バッチリっていう感じですよね。姫様拷問の時間ですはね新しいシーズンまだ見てないので早く見たい。で他にもね愛され脱獄王白石役を伊藤健太郎さん、山猫尾形役をね津田健次郎さん、谷垣西パ役を細谷義正さん、寺染正樹さん、能登まみこさん、中田ジョージさん、大塚芳忠さん、杉田智和さん、小西克幸さんなどなど、紹介しきれないくらいねいい声選手権のキャスト陣ですよ。作中ねかなりのキャラクターが出てくるんですけど、みんなキャラが濃くて脇役でもすんごい声優さんが担当してたりして、毎回見応えのあるお話が多いですね。なんかね先生の癖なのかイケ散らかしたおじとか兄貴をねイチャイチャさせるシーンがあって、クスッとするような描写もねたくさんあって普通にニヤニヤします。
近海の隠し場所をね謎解きしながら北海道中を旅して回るので、展開としてはね比較的ゆっくりなんですけど、エピソードが毎回濃くて、キャラクターのねバックグラウンドも複雑ですごい面白いんですよ。道民はねあるあるとかね知ってる地名がいっぱい出てくるので上がる。でも道民でもへーってなることが多いし、この土地はこうやって栄えたのかとか、アイヌの文化もね知らないことだらけなので、ものすごくためになります。原作の絵もねすんごい綺麗です。画力の鬼。さすがにね背景とかは写真を取り込んで描いたかなっていう感じの場面もあるんですけど、確かねフルデジタルで描かれていて、デジタルイラストの極意という感じでね、原作漫画も見応え抜群です。金カムはねよく闇鍋的魅力のある作品って言われるんですけど、本当にその通りで、いろいろなジャンルがね複合的に絡まっていて、ある時は面白いけどある時は恐ろしくて、そのバランスがね絶妙です。金カムを見るとね北海道に興味を持ったり、アイヌの文化に共感したりね、聖地巡りをしたくなるような作品ですので、ぜひ原作もアニメも追って見ていただいて、今年の冬アニメのラストを一緒に見届けましょう。なんかね実写も評判はいいみたいなので、見られた方はね感想をぜひシェアしてください。そして聖地巡礼で北海道巡りしてくださいね。さて今回は野生動物スペシャルということで、北海道のね野生動物から金カムの話題まで、結構北海道ネタにあふれた回になりましたが、いかがだったでしょうか。この独り言ラジオもねありがたいことにもう8回目になるんですけど、全然北海道の話してないなということに気づいて、なんか大雪の話とかちょっと寒いみたいな話しかしてないよね。ちょっとね北海道を愛している身としてはちゃんと PR しないとなと思いました。北海道は本当にね観光スポット的にも話題に事欠かないし、美味しいものだらけなので、グルメもね食べてほしいものがいっぱいあります。地域的にもね季節の話題が豊富だったりして、結構ネタの宝庫なんですよ。最近もねなんか身近にあるお店で食べて、なんで北海道ってこんなに美味しいものだらけなんだって感動してばっかりで、同時にね北海道の人はもっとどやっていいのになって思ったりします。だってこんなに美味しいものばっかりなんだからさ、もっと自信を持った方がいいよ。海産物もね農作物も畜産品も加工品もね全部一級品。なかなかそんな土地ないよなって思います。どこでもね住めば都とは言ったりするんですけど、北海道はねやっぱちょっと魅力がレベチじゃないかなと思うので、これからもね子育てをしながら魅力を発掘していって、我が子たちもね自分の故郷を愛して大人になってほしいなと思います。最近だとねオーバーツーリズムの影響で北海道もねかなりモラルの欠けた外国の方に侵略されてきてるんですけど、北海道に限らずね世界各国それぞれ独特の文化独特の価値観があるものなので、それぞれね守ってきたものとか歴史がありますからね、そこを土足で踏み荒らすようなことはしないでほしいですよね。私もね北海道のいいところがもっともっと広がってほしいなと思いながら、見つかってほしくないっていう気持ちもねあるので、ちょっと複雑な道民心を抱えているんですけど、それでもね北海道の魅力を伝えて、北海道の地域経済の活性化に寄与できればいいなと思いながら書いているブログがしょうちゃんファイヤープラスです。北海道おすすめ隊というカテゴリーでね
海道の魅力を勝手に全力 PR する記事をね書いています。子育て中に行ってよかったスポットや子どもたちと一緒に楽しんだ北海道グルメなどなど、道外の方だけではなくて道内の方にもね改めて地元の魅力を見つけられるような記事を目指して書いています。これから北海道にね旅行でいらっしゃる方は参考にしていただければなと思いますし、道民の方もねそういえばあれ食べたことなかったなみたいな発見があると嬉しいなと思います。私もね死ぬまでに北海道を食べ歩き尽くしたいなと思ってるので、一緒に北海道練り歩き完走を目指していきましょう。ということで、見習い主婦ブロガーの独り言ラジオ第8回北海道のカムイたちでしたっけね。